前を向きたいとき、僕はビッグマックを食べる。買ったばかりの新車をこすったとき、ビッグマックを食べたい。好きなアイドルが結婚したときも、ビッグマックを食べた。ほうれい線が深くなっていたとき、ビッグマックを食べた。フットサルで開始3分で肉離れしたときも、ビッグマックを食べた。娘が家に彼氏を連れてきた時もビッグマックを食べた。ただいま。家に帰っても犬しか出迎えてくれなかった時、ビッグマックを食べた。僕はこの先も何度もくじけそうになるだろう。だからこれからもよろしく。